知り合い？ちょっとどこ行くの？何？天音薫です。え？天音薫です。何が？16歳です。両親と暮らしてます。趣味は音楽です。性格はちょっと短気です。彼氏はいません。え？いつも見てました。ずっと見てました。彼氏はいません。そうか。ちょっと待って、一人もいません。いや、ちょっと待った。好きな動物はチーターで、好きなバナナは食べ物で、好きなミュージシャンはたくさんいすぎて誰を言えばいいのか。ごめん先生。何じゃなくて邪魔しないでよ。は？邪魔？私は今あなたをピンチから救ってあげたのよ。えじゃないっつうの。あなたは今マサに振られる瞬間だったの。もう好きなバナナって何？もう全然プロフィールになってないから。うるさいな。ねえ、男の子と話すのって小学生以来じゃない？でさ、あいつ何者？多分私と同じ高校だよね。いやー、知らないな。サボってばっかいるからでしょ。あ、そっか。ってことはさ、彼の名前も何にも知らないの？ここから見てただけだから。そっか。どんな人なのかな。サーフィンうまいのかな。じゃあさ、玄関のとこにある服着る？やだよ。あんな姿見られたら嫌われちゃうよ。もうしょうがないな。久々に学校行って調べてくるよ。本当？転校時についてコメントするだけでなく、前の文の一部についても注釈を加えている。これが非制限用法のブッチの活用です。もう一つ例文を挙げてみると、He said that Rome is the same population as Tokyo, which obviously is not true. これは彼はローマの人口は東京と同じと言った。これは明らかに正しくない。このようにウィッチを使って前の文全体についてコメントを加えることは会話ではよく使われるので、来週試験に出るからな。
すいません、お待たせしました。ご本人に来ていただかないと、診察はできないんですけどね。すみません、もうどうしても来たがらなくて。相変わらずの病院ぐらいですか。世界で一番嫌いらしいです。そうですか。それで症状の方はどうですか？もう健康そのものです。普通のこと変わりません。そうですか。よかったですね。じゃあまだ病状は進行してませんね。先生が覚悟しろっておっしゃった年齢はとっくに過ぎてますから。そうでしたね。いや、すいません。じゃあ炎症止めの薬だけでも出しておきますか。それで先生、すいません、治療方法はまだ。そうですか。ご存知の通り XP は患者さんの数だけその症例があると言っても過言じゃないんですよ。ただどの症例にも共通して言えるのは、紫外線そのものよりもむしろ年齢とともに進行する神経障害の方が怖いってことなんです。ウィッチを使って前の文全体についてコメントを加えることは会話ではよく。名前は藤代浩二。藤代浩二。来週試験に出るかな。暑いな。藤代浩二。テキストの寝てる？ 19ページを入れる。なんか頭悪いみたい。へえ、思ってたよりいいとこじゃん。そっか、高校見るの初めてだもんね。うん。みんな楽しそう。行く意味ないよこんなとこ。まあ大抵この3人でつるんでるみたい。こっちが友達1の大西優太で、こっちが友達2の加藤春夫。